選手っていらっしゃいますか。
todo mundo sofreu, né? Você não fazia a função que você treinava, que o treinador tinha combinado, cada um tinha que dar mais de 100%, então, ela tinha que ganhar. O Júlio tinha que vencer, tinha muito bom jogador.優勝するため、
ていうか、強い力を持つためっていうのは、それは感じましたか。いや、それですよね。勝者のメンタリティ、それをジュビロに注入してもいいかなって、はい、そこに行きます。本当に若い選手たちが大勢いたじゃないですか、自分たちね。山口さんは特に、この選手がいたから、この選手が鍛えられて、この選手がいたから、この選手はやっぱり優勝に貢献したなっていう選手とは、何か気持ちをします。何ですよ、一人一人が寒かったもんね。そこにこう名前を許さなかったカルロスがいたんだね。どんなね、本当にいい選手、今おっしゃっていただいた日本人のいい選手がいっぱいいたけれども、一人一人に対して、どんなに優秀な名だたる選手、選手から手を振るかずに叱ったかったんですか。やっぱりそこに愛情があったかもしれないですよね。選手たちがヨーロッパのレベルの高いところでプレーしていた経験を伝えてほしいということでして、ただ、ここでもそれはできるんだという感じが、ただすごく怒っていたので、口田としあそいとなんでそんなに怒ってバテバテのって言っていただいたときに、いや、勝たなきゃいけないからだと、練習は試合以上の競争力を持って練習しないといけないんだ。ただ試合は練習でベストを尽くしたい、以上のベストを尽くさなきゃいけないんだ、そういうことでみんなでやっていきたいな。さあ、ジュビロ磐田は今年に J1 に復帰しました。ここからいよいよまたタイトルを狙っていく戦いが始まるんですけれどもね、まさに磐田さんがいらっしゃった95年から97年の優勝にしょげた時のように優勝に向かってこうなりますが、今のこのジュビロ必要なことって何だと思いますか。試合をやって結果が思うようにいかなかったのが、もっとやらなきゃいけない。例えば今 J1 に復帰した、そこで満足してはいけない。 J1 に復帰してこの試合に勝ったら、これに勝ったら次の試合はもっとよくやって、もっと結果を出さなきゃいけないんだということで、一試合一試合今何やってるのか、一試合一試合をÉ difícil que esse jogo jogue, sabe? Quem quer ser campeão tem que enfrentar todo o adversário, sabe? E o vice foi campeão porque mereceu, agora o jogo tem que fazer para merecer. Mas, no jogo, ele
Thank you.